発生からおよそ2ヶ月となる能登半島地震の被災者支援で、唐津市内の13の中学校が市の社会福祉協議会に義援金を送りました。地域の方からいただいた義援金を贈呈します。義援金を送ったのは唐津市内13の中学校です。今日は代表として4校の生徒会の役員が唐津市社会福祉協議会を訪れ、およそ90万円を手渡しました。義援金はそれぞれの学校や商業施設で生徒が募金活動をして集めたということです。全校生徒の皆さんとか先生方にもたくさん募金に協力してもらったので、少しでも被災された地域の復興に役立てられればいいなと思います。唐津市の中学校は19校で、すべての学校で被災者を支援する募金活動を行っているということです。